そうですね。Or a gap year。まあまあまあ。で、Young people who have passed university entrance exam。どなたでしょう。じゃあ。まだ、あ、まだ。うん。今一瞬もしかしてこの人かなっていうのが そうで始まりました、まちチャンネル。さあ、今回なんですけどもね、緊急企画と、ちょうどね、一ノ瀬杏先生っていうですね、トフル満点のバイリンガルの先生がやってくるので、これちょっと試したいなと思ったことがあるんですよね。先ほどね、ツイッターでたわしさんがですね、東大の足切り突破したっていうのを出してて、で僕自身たわしさんの英作文のこう添削してるんで、僕はどれだけこう進歩してきたかとかを知ってるんで、ここができなかったのがこうできるようになってきたとか、まだここが弱いなっていうのをこう日々見てるんで、その辺のことが分かるんで、じゃあ全然普段のたわしさんの英作を見てない人が見たらどういった風に感じるのか、どういったアドバイスをするのかっていうのをアドバイスをするのかですね、すごく気になったところだったんで、あ、これちょうどいいなと思ってやってきたら、一ノ瀬先生にねちょっとチェックしてもらおうかなと思ってます。誰が書いてるとかを一切言わないわけですね。これ誰の英作文ですとか、東大目指しているたわしさんのですとかって言わないで、普通に客観的に見てもらってどういう風に判断をするのかっていうのを見ていきたいと思います。はい、このライティングを一ノ瀬先生が見たら、はい、この人どのぐらいのレベルって思うのかっていうのをですね、この方ちょっともう手が映っちゃってるんですけどそこまでは分かんないです、誰か何者なのかっていうことなんですけど、これはあ繋がってるんですね、これが、あ、これ別のライティングですね、それぞれどのぐらいのレベルなのかっていうですね、はい、どう表せばいいんですか、英検で言うととか、とかそうですね、それぐらいで、あとはこここうやった方がいいんじゃないのみたいなっていうのがあった方がいいかなと思いますね。じゃあちょっとクエスチョンまず読んでね。はい、はい、分かりました。1年入学遅らせてやるギャップイヤーっていうのはどう思うのか、さあ彼の理由、さあこんなところに赤ペンが偶然なんとではそれを、はい、あこれちゃんと読んだ方がいいですか、ね、あもうあもうどうぞどうぞ。 I'm for a gap year for the following reason。 そうですね、I'm for a gap year。 まあまあまあいいです。で、 Young people who have passed university entrance examsCan engage in such meaningful activities as volunteer work, living abroad, and so on, which will enable young people to broaden their minds. Then, of course, they can do these precious activities after entering universities, but it is not so easy for university students to devote themselves to activities above. This is because they will be busy studying, engaging in club activities, and working part-time once they become university students.Therefore, I think universities should adopt a gap year. まあ、でも全然悪くないですよ。Gap year! Gap year! 肝心なところ。あの、いや、うまいと思いますよ。もちろん小さなあのミスはありますけど、はい、どういうふうに点数つけたらいいんですか、これ。小さなのを言ってあげてください。小さなやつ。Young people have passed university entrance exams can engage in such, まあ、これスペルミスですよね。Meaningful, そうですね、meaningful activities as volunteer work, living abroad, and so on, which will enable, これどうですか、Young people 2回言ってますけど。そうなんですよね。ちょっと気になったんですけど、はい、これを全部にしちゃうと、はい、何を指してるか分からなくなっちゃう可能性もあるんで、はい、まあ多分文法上この exams とか、させちゃうんで、まあそんな悪くないかな。broaden their minds だからまあ人間です。うん、ああまあ確かに確かに。あそうですね。broaden their minds。で of course のスペル。はい。で they can do these precious activities がちょっと不自然かなっていう気がします。まあ日本語でしょうね。貴重な。ああ貴重な。確かにアクティビティ。確かに確かに。で after entering universities。で、but it is not so easy のスペル。で、for university students to develop themselves to。で、これはザが欲しいですかね。The activities above ですね。上に書いてある、上に書いてある。はい。で、this is because they will be busy studying と engaging in club activities and working part time と once they become university students。このカンマは、自分だったら入れないですかね。Therefore, I think university should adopt して、gap year のスペルミスぐらいですかね。直すとしたら。やっぱ同じ単語が多いんですよね。University students 何回も。ああ、それ難しいですよね。なんか、まあ、無理して書き換えると不自然になったりもしますし、でもまあ悪くないと思います、全然。悪くない。はい。やりました。どなたでしょう。じゃあ、まだ、同じ方です。ああ、そうです。同じ方で、はい。これは、みんなが、はい。バイスクをそうですね、自転車に乗って仕事に行くべきだっていうのに、反対しろっていうですね、そういう。
トピックになってます。あ、もう反対しなきゃいけない。反対しなきゃいけない。なんと。賛成してはいけない。じゃあちょっと読みます。I disagree to the author's suggestion for the following reason. First, the more people ride bicycles, the more likely they are to be involved in traffic accidents. I often see people riding bicycles dangerously and almost bump into cars. The second, if societies encourage people to ride bicycles and riding bicycles is common, people who use cars more frequently than bicycles might be criticized, reflecting today's trend toward excluding the minorities. Thus, I don't think it is good to excessively promote using bicycles. まあこれも結構いいんじゃないですか。まず I disagree to なんですけど、そうですね、ここがそうですね、普通に I disagree with の方がいいですかね。I disagree with で、まあ、あくまでアイディアに反対なので disagree with で、オーサーのスペルですね。そうですね、スペルですね。こうですね。こうで、suggestion for the following reasons. First, the more people ride bicycles, the more likely they are to be involved in traffic accidents. これは大丈夫ですね。で、I often see people riding bicycles dangerously and almost bump into cars. People riding. これも悪くないですね。The second, if societies encourage people to ride bicycles,And riding bicycles is common はちょっと自分だったら becomes そうですね、僕も思います、はい、the norm とかかけたらいいですかね。おー、かっこいい comes the norm とで、people who use cars more frequently than bicycles might be criticized。 でこれは多分分子構文も使おうとしてた感じですよね。これやっぱカンマないとそうですね、これは読むときにうってなって、うん、なんか最初 criticized for って言いたいのかなって最初思って、あれあそうですね、でも意味変だから、あ、これ分子構文で言いたいんだなと思って、うんうんうん、そうですね、多分コンマ入れれば大丈夫ですかね、うん、コンマ reflecting today's trend toward excluding the minorities。 これ、うん、だいぶすげえ話がそこまで行くんだなと思ってマイノリティの排除まで行くかなって思って、そうですね、確かに内容的にうってなっちゃうかもしれませんが、まあ、表現としてはそんな悪くないですが、自分だったらザ消しますから。ああ、なるほど。Excluding minorities。はい。で、thus, I don't think it is good to excessively promote using bicycles。うん。っていう感じですかね。なんかほとんど、まあ、大きなミスはないっていう感じです。なんかワークに関してね、もうちょっと触れてほしいかなと思って。ああ。仕事に関しては特に何もなかったですね。うんうん、なるほど。そうですね、確かに。多分内容面も。自転車のレベル的にどうですか、まあ、結構ですね、長い表現をだいぶ使えるようになったっていう、はい、あ前は一文一文で短い短いみたいな、はい、今一瞬もしかしてこの人かなっていうのが気づいたんですけど、いやうまいですよ。例えば英検の準一級レベルは全然かけてるんじゃないですかね。準一級レベル、うん、これはちなみにこれは、東大の問題ですか。おこれ東大の問題ではないんですけど、ああではないけど、はい、東大を目指してる、東大を目指してる人だあれどうやってどこからそんな、まあずっと前からね、はい、見てますんで、はい、なるほど、はい、言っていいんですか。はい、いいですよ。たわしさんすごいすごいですね。いや、初めの頃の作文、はい、もう見てるんで、ああなるほど、いやもうすごい上達と言いますか、すごい筆跡ではなく分かったんですね、はい、あそうですね、はい、多分こういう企画をやってる方というとまたわしさんかなっていう、すごい、はい、YouTuber 目線そうですそうです、 YouTube も全部見てますんで、 YouTuber 目線で、はい、そうなんですよ、すごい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 、こう上がってきているんですよ、ね、はい、やっぱ先生が結構アドバイスを言ってきて、すごいどうなるのかなっていうのが、ね、はい、まあ、すごいあって、あ良かったですよ。で、はい、僕はだから普段もう見てるんでどんな感じかなんで、はい、他の普段見てない人が見たらどう思うんだろうっていうのを、いやいいと思います。おお、はい、すごい、たわしさんぜひぜひ、はい、辞書を使ってないでしょうね、ちょっとそれだけ心配です。え、辞書を使ってない、辞書引いてなんか表現見てないだろうっていうのだけちょっと心配ですけどまあでも練習してる時はいいんじゃないですか。いや素晴らしいです。はい、レベルアップしたということで、はい、もうすぐですから、あ、この動画出る頃にはもう、ね、はい、1週間切ってる、おお、なんと、はい、ドキドキですね、はい、ぜひ頑張ってください、お願いしてます、はい、ということで今回は石尾先生に本当に急遽見てもらいました。はい、いや、じゃあたわしさんの応援になったんじゃないかなと思いますんで、はい、はい、ご視聴ありがとうございました。ありがとうございます、頑張ってください、はい。